しょうか。技術ですよ、技術。じゃあもう一度やろうぜ。うん、いいよ。それじゃあじゃんけんって順番決めようぜ。うん、じゃんけんぽん。あ、もとこちゃん。あ、なんちゃん。どこ行くの？薬屋さんよ。え、パンダのおじさんのところへ行くの？うん。もとこちゃん、このまま行くよ。やめた、位置抜けた。え、なんだいって入っちゃった。あいつ薬屋行くっつれば。パンダ堂のことだよ。あ、パンダ騎士街の薬屋か。はい、これで1週間分や。大切に飲んでな。早くお母さんが治るといいのにね。ありがとう。シェイシェ、行こう。もとこちゃん、このパンダちゃんの名前なんていうのかな。ああ、これミミン言わんね。もとこちゃん行こうよ。ミミンちゃん、ミミンちゃん。ああそうや、もとこちゃんはな、いつも薬を買いに来てくれる関心な子やさかい。ほんならこれお年玉にあげましょう。え、本当に？うん、嬉しいな。ミンミンちゃん、ありがとう、おじさん。はい、ダンちゃん、早く行こう。ちぇ、帰ろうって言ったの俺だぜ。きっとミンミンちゃんは女の子よ。ちぇ、何言ってんだよ。男の子にはわからないのよ。私妹が欲しかったの。よかったわ。え、いらっしゃいませ。家まで送ってあげよう。この男の邪魔してきた。あ、先生や、どうも、待てー。うまいのパンダを盗まれたんや。あいつや、あいつを捕まえてきた。僕が追っかけます。ダン、さあ、君たちおるよ。あ、私のパンダ。心配しなくていいよ、後でちゃんと持ってきてくれるよ。せっかく集めた場合のパンダを貸せ。あんた足の速いやつだ。60キロ以上出てる。やつは人間じゃない。おかしいな。確かこっちへ来たな。おじさん、おじいさん、あのね、黒いマントの男がこっちへ逃げてきませんでしたか。ダメだ、まるで聞こえやしない。はい、
わかりました。一応伝えておきます。隊長、東京のあちこちでパンダのぬいぐるみが盗まれる事件が続発してるそうです。へえ、パンダね。目撃者の話では、黒マントの男が現れると店中にある何十匹ものパンダが消えてしまうそうなんです。まだ正月から不思議な事件が起こったもんだな。しかしそういう事件は我々タックには関係ありませんね。みんな暇を持て余してるんだ。警察に協力を申し出てもいいぞ。いやー、パンダ泥棒相手じゃ役不足ですよ。どうした奥と、正月からご機嫌斜めだな。パンダ泥棒を逃がしちまったんですよ。おい、お前パンダ泥棒に出会ったのか。ああ、しかしちょっと気になることがあるんです。奴は時速60キロ以上で走るんです。奥と、まだ初夢の続きを見てんじゃないのか。山中隊員、ほら、この通りちゃんと起きてますよ。それに10メートルもある川を飛び越えてしまうんです。まるで人間技じゃないな。あ、俺もそう思うんだ。それじゃあ宇宙人がパンダを盗んだとでも言うのかしら。ねえ、いつまで待ってもあの人ミンミンを持ってきてくれないじゃない。無理だよ、今日は帰らないって言ってるじゃないか。明日の朝まで待てよ。私心配だわ。おじさんのうちにはもうパンダちゃんが一匹もいないのよ。分かった分かったよ。僕が責任持って君に返してやるよ。本当に？本当ね。じゃあ約束してよ。うん、嘘ついたらハリセンボン飲むよ。どうしたのダン。姉ちゃん、パンダ好きかい？好きよ。可愛いじゃない。そうかな、女の気持ちってわからないな。いやだ、そんなこと考えて眠れないでいるの。いい加減にして早く寝なさい。あれ？出てたのに許さないわよ。何がパンダよ。寝ぼけるのもいい加減にしてよ。本当だってばさ、あそこでリンゴを食べていたんだ。冗談じゃないわよ。日本にはね、上野動物園にランナちゃんとカンカン君がいるだけよ。まったく。でもさ、俺ちゃんと見たんだけどな。北斗さん、これこれ、昨夜俺が見たのはこれがね。だけど本物のパンダがいるなんて信じられないな。北斗さんまでそんなことを言うのかい。いや、しかしな。見なよ、ちゃんと歯型までついてんじゃんか。この歯型を見てパンダのものかどうか分かる人なんているのかな。いる、いるいる。薬屋のおじさんならきっと分かるよ。薬屋か。パンダのぬいぐるみを盗まれたおじさんだな。おじさんは中国まで行ってパンダを見ているんだ。よし、行ってみよう。ん？ん？それです。
パーラがリンゴ、パーラがリンゴ。これは大変なもんでんな。本物のパンダがかじったリンゴの芯や。おじさん、酔っ払ってるからじゃないでしょうね。冗談言うたらあかん。わいはな、いくら酔っ払ってもパンダのことは絶対間違えることあらへん。やっぱりそうだ。俺が見たのは本当のパンダだったんだ。こちら北斗。こちら本部、なんだ。山中隊員、上野動物園のパンダが逃げたという知らせはありませんか。お前まだパンダに狂ってんのか。そんな知らせは入っておらん。それどころじゃないんです。どうやら日本にもう一匹パンダがいるらしいんです。バカモン。山中隊員、山中隊員。ダンちゃん、パンダ返してよ。あ、いけねえ、忘れてた。北斗さん、昨日パンサーの中に置いたパンダ返してあげてよ。なんだって。ほら、パンダ泥棒を追いかけていくとき、もとこちゃんのパンダを乗せたままだったんだよ。そういえば確かに乗っていた。ミンミンちゃんを返してよ、ミンミンちゃん。わかったわかった。な、一緒に探しに行こうな。うん。ダン、お前も一緒に来てくれ。うん。失礼します。パンダ、ワイのパンダはどこ行ったんだ。パンダがない。昨日のパンダ泥棒だ。薬屋のパンダを盗んだやつだよ。ああ、あいつのおかげでミンミンちゃんも分かんなくなったんだ。よし、近道して待ち伏せしてやろう。ごめんください。おじいさん、本当は耳が聞こえるんですね。ごめんくださいと言ったら出てきたじゃありませんか。クロマントの男はどうしたんです。ここへ入るのを見たんですよ。あ、北斗さん、何するんだ。ダン、どいてろ。ほら、聞こえるじゃないか。ここで待ってろ。待て。やっぱり貴様はクロマントの男だったんだな。北斗さん、そ
貴様宇宙人。私はスチール星人だ。スチール星人、どうしてお前がパンダを。人間があんなに夢中になっているパンダを我々の星に持って帰る。そうはさせんぞ。パンダは子供たちみんなの宝物だ。俺が守る。できるかな。お前の好きな笹や、笹、こっち来い。あ、そうか、リンゴの方がいいのか。リンゴならほら、あるよ、ほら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 、へい。あ、パンダ、おじさん、危ない。ほら、おじさん、パンダ、危ない。あ、パンダ。
すまんな。やっぱりこのパンダは中国の動物園からスチール星人が盗んできたものだったんですね、うん、やっぱり自分の家の方が住みやすいだろうね。そりゃそうさ。私のパンダちゃんはどうしたのかしら。それそれ、ミカ隊員。はい、あなたのパンダもスチール星人の倉庫の中にあったのよ。あなたのも多分倉庫の中にあるはずですよ。ほんまかいな。はい、わーい、ミンミンちゃん出発します。さようなら。さようなら。さようなら、パンダ。また。元気でな。さようなら。さようなら、パンダ。Ultraman Regulars。Now is the time.おや、この中の何名かはチャンネル登録がまだのようだな。登録をしてもらえれば最新情報をお届けするぞ。さあ、ここをタップだ。頼んだぞ。